中京 TV スポーツ。2024年度、新入団選手の入団会見を行わせていただきます。すいません、よろしくお願いします。先ほどインタビューありがとうございました。中京テレビの岡田です。すいません、いい答えは出なかった。いいえ、とんでもないです。すいません。名古屋の名物という食べ物、召し上がったものとかあります？先日スカウトの方にあんかけパスタ、はい、ご馳走していただいて、はいはい、どうでした？美味しかったです。ちょっとあの辛いというか、そういう部分もあったりしますよね。そうですね、今まで食べたことがなかったので最初はちょっとびっくりしましたけど、美味しかったです。じゃあまたぜひ食べたい。そうですね。なんか他に食べてみたいものとかあったりしますか？味噌カツであったり手羽先っていうのは多分有名だと思うので、うん、食べたいですね。ちょっとカメラに見せていただいて、はい、その心を。はい、新人王です。どういった入団してというか、新人しか取られない賞ですので、まずはこの賞をしっかり目指して、まずはドラゴンズの一員として結果を出してドラゴンズを勝利に導くというのが一番ですけど、自分の力をつければおのずと結果はついてくると思うので、まずはしっかり力をつけて頑張っていきたいと思います。あ、すいません、よろしくお願いします。先ほどインタビューありがとうございました。オフとかって何されるんですか？基本社会人時代はオフと重なれば常にサッカー観戦行ってて、それが結構僕の中でリフレッシュになっていて、はい、常に見に行ってました。ジェリーです。他なんか趣味とかっていうのもあったりするんですか？普段落ち着いた行動するのが好きなんで、名古屋には四季劇場があるんで、キャッツやってるってことなんで、キャッツ見に行きたいです。普段から結構そういうあの感激とかっていうのはされたりするんですか？そうですね、ライオンキングとかも結構好きで、年末年始も地元戻った時に見に行ったり、劇団四季は見に行ったりだとかするので、はい、ぜひ四季、劇団四季の皆さんにお願いします。ちょっとあのこれを通じて届けば、はい、招待券なのが来るかもしれない。それ狙って今言いました。なるほど、周到なところが、はいはい。レギュラー争いにしっかり食い込んで、まあ、開幕からしっかりと一軍に帯同して、まずシーズン終わった時に最後の自分が出てればなという思いで、はい、書きました。ありがとうございます。はい。